GSX1100S のオーナーの羽生さんです。こんにちは。普通のアピールポイントはどの辺ですか？アピールポイント、これも乗って、8年目に突入する。結構乗ってんだ。そうでね、もともとはヤフオクで60万ぐらいで買ったんですよ。それは高いんですか安いんですか？おそらく、今じゃもう手が出ないね。具合も多くて、で千葉にある大野スピードさんっていう刀専門でやってる、この大野スピード。そうなんですよ。そこ一度お願いして、二度お願いして、まあ最初はエンジンと、エンジンのオーバーホールと、あとまあフレームをパウダーで黒にしたりとか、ね、テッカテカだもんな。そう。あ、もともと黒じゃない？もともとはね、シルバーなんです。ボディも赤とシルバー、2と、84年の SE っていう無鋼門なんですけど、それ一回パリッとしてもらって。エンジンは真っ黒なんですか？エンジンもね、エンジンはまあもともと黒なんですけど、まあこんなツヤツヤじゃなくて、もうだいぶやれてますね。2回やってもらったんですけど、その間に、ラズルダズルの、いやね、さっきから気になってたんですよ、このかっこいいシート、何かなと思って。これ純正風のこのクソかっこいいシートは何ですか？ラズルカスタムシートって。かっこいいな。なんか思ったより崩れてないっすね。全然。なんかもうちょっとガシガシにシワ入るかなと思って。全くもう緩むでもなく、すごくいい感じ。おしゃれ。ジャージさん。これ本当にね、ありがたい。正解だった。本当に出して。これカスタム点はどんな？まあ、パッと見キャブとマフリア。マフラーぐらいなんですけど。そう。まあ、サスはね、やっぱ旧車なんで、そのままノーマルのままっていうよりも、社外品っていうのが定番みたいな。まあ多い。ステンボダブル。そう。で、まあディスクとか、まあホイールも実はマグなんですよ。本当だ。前後18インチで、マグネシウム。金かかってますね。実は。神さんが見ないことだけを祈ってる。あれこれ、ヤフオクでポチったのはもう奥さんがいない。そう奥さんにいない時にポチってます。でちょっとガレージにしまってたんだけど、ある日かみさんがまさかのガレージを開けるっていう。あ、まさかの。なんか多分不穏に感じたんでしょうね。そう、私の知らないものがありそうみたいな。直接言ってくれればいいんだけど、その LINE が来て、あの赤いバイクって何？あの、俺もかっこいいだろってかっこいいな。LINE 返して、まあできた嫁ですわ。これ、エキパイチタンですか？エキパイチタンです。うわ、出たー。これはね、大阪になるのかな、朝比奈レーシングさんが作って売ってるもの。そうですね。ワンオフ作って売ってるの。作って。チタンはね、曲げんのが難しいから。そう、取り立てでね、特別なことは。キャブが吉村がいいよな。フッサの人だからな。あ、そうだね。やっぱ吉村でしょ。吉村でいいわね。ふっさで鈴木っつったらもう吉村以外ね。ブレーキもリアも前も違うのがついてんだね。ディスクからキャリパーから全部変えてもらって。うわ、もうとにかく昔のオートバイのウィークポイントを、まあ、とりあえず全部。ああ、なるほどね。コックピット界隈もノーマル。ノーマルだね。トップウィッチは変えてあるけど。あ、そっか、240キロ。あー、でもなんかやっぱよくよく見りゃアップデートされてる感があって、あれだな。あれ、これ、あ、これキャッチタンクですか？前も聞いたっけ、これキャッチタンク。これワンオフ。それもね、大野さんのところで売ってる。でももうワンオフっていうのは何もないかなと。へぇ、これなんすか、この。そこはね、もともと純正だと、何にも本当はスイッチになってるんだけど、まあ、なんだろう、なんだっけ、なんかね、こう俺もあんまり刀詳しくないんだけど、
何かしらこう電装品をつけた時のスイッチに使ってください的な、うん、ああよく車とかでもあるやつだがここについてる。ここは本来はあの燃料コックなんだけど、まあキャブ変えちゃってる。ああそうかそうか、そのまま、うん、吉村どうすか。すごいピックアップもいいし、うん、乗りやすいよ。パワー的には上がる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 、もちろん、うん、前 CR つけてたから、うんうん、余計すごいよね吉村。いかつい色も形もいかついもんだ。なんか CR は CR で良かったんだけど、うん、やっぱりつけちゃうとこっちを。これなんでフロート傾いてんすか。そういうこと俺に聞くんだ。虫こう、こうなってるじゃないですか。あれじゃない、やっぱ地面に水平にしてあるんじゃないの。だけど、俺そんなにね、興味もなかったの、刀に。ああ、そうなんだ。なんか、あ、これかなと思ってポチったのが刀だっただけで。へえ。そう、でもそれからすごいいろいろ付き合いが広がってっていう、ね、大野さんだったり、うん。リトラのやつは7半っすか。あれは7半だね。あなんか俺刀っていうとあのリトラの、そうだね、あれのイメージなんだよな。しかし綺麗だな。これはなんだ、ガレージに入れてるからか。そうです。領事君に張り替えてもらう前は自分でやっぱり奥で安い表皮を買った、うん、こんにちは。あ、ファーストコンタクト来た。おじちゃんとお前何君だった。掃除です。あ、撮ってんのこれ。撮ってるよ。撮ってんのか。そっち。ちょっとベビーカー出して、ベビーカー。え？車からベビーカー出してください。だからラズルザズル時代俺知ってたの。あ、そうなんですか。結構噂では。噂では。でも俺やっぱりバイクがバイクだから、多分接点はないんだろうなと思ってたの。ああ。どっちかっていうとジョージ君ほらね。まあハーレーだ、トライアンスだ。そうそう。そっち系だから。ないんだろうなと思ってたんだけど、たまたまインターで一緒になって、なおかつインスタとか見てたら、うん、刀のシーズンやってたよ、ね、やつ。あっと思ってあ、じゃあやってもらわなきゃ、ね、しかもあの時刀続いたんですよ。あ、そうなんだ。そう、あの時連チャンであの3頭ぐらいやってます。あ、そうなんだそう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 。だからここ削ったっしょ。確かあ、そうだよね。ボコボコ、うん、3頭ともやりましたの、ね、みんな嫌なんだなと思って刀乗りは後ろのデコボコがあったそういうことか。そこからだよね。あ、なるほど。うちは何気にね、結構前からいるんすよ、この辺の単車。そうなんだ。うん、割といる。 Z とかもやったし、CB だなんだ。そうそう。まあやっぱチョッパーとかよりも走りに重きを置く人が多いから、そう、この辺のジャンルはそうだね。だ、うかつにあんこ抜きを過去にしてしまい大失敗してる人が乗れるシートにちゃんとしてほしいとか結構あるんですよ。なるほどね。そう、みんな大体あの足つき性重視しすぎるがあまりね、ここら辺削り落としちゃってベロベロになってるやつとか結構あって、そういうのね、やり直したりとかはしてるんですよね。これ一番気に入ってるとこどこですか。一番気に入ってるとこか、こいつのここじゃないですか。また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 、確かにかっこいいよな、うん、これ3枚も使ったんですよね。そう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 、3パターンも使ったんだ。これとこれとこれみたいな感じで涼二君に言って、うん、でも割となんかざっくりな感じで打ち合わせしたにもかかわらずパリッとしちゃう。でもやっぱ黒だけど質感違いで3パターンって結構なんか、まあバイクもでかいからシートが結構印象違いますよね。もともとなんか変な表皮の色っすよね。そうそうそう、確かグレーでね。ああ、ここら辺がグレーでっていう。なんであれにしちゃったんだろうねこんなところにうちのチャンネルのステッカーがこんなカーボンチェーンガードの上にうちこういうのやっぱ来るっていうイメージないから、うん、意外と。そうだから、まあ、あとは外装をもう一回塗り直して、うん、もう上がりかな。あ、違う色で塗るんですか。いや、シルバーなんだけど、うん、もうちょっとこう綺麗なシルバー。あー、まあ、それも今あのほら領事君つながりで、うん、某
ペイントショップ、はい、W 鍋さん全部この辺の人じゃないですか。それ面白いかなと思って、うん、そういうのが。まあね、仲間内完結はね、そうそうそう、結構ノリがわかるから、うん、あれこれ鈴木も塗ってる、あこれはステッカーか、上を自分で、うん、上だけ書いて、だから最初大野さんにステッカーちょうだいって言ったら自分で書けって言われる。これ刀のりはどこが好きなんですか、どういうカットが好きなんですか、刀のりってここもう刀ここ最高みたいな、あ線だとどの辺にグッとくるのやっぱみんな これ顔、俺割とこう斜め上前ぐらいかな、こういう感じこういう感じ、まあそういう感じかな、これなんかあのガンダムにいましたよね、いやわかんな感じの顔の愛くるしい感じが、なんて本当はなんかね、せっかくだからいろんなオートバイも乗りたいんだけど、あやっぱそんなわけにいかないしね、あで、あのフェアレディ Z いつ買うんですか。あれはね、俺定年するのが S30 でしたっけ。S30 ツインターボ大丈夫かな。いくらになってんだろう、その時。もう今湾岸ミッドナイト仕様みたいなやつ、うん、もう1000万近いですよね。綺麗なやつ。あ、そう、恐ろしい値段してますよ。ノーマルで綺麗なやつでやっぱ400近いかな、3400。あ、そう、300切るやつだともう個人売か、なんかもう変な改造されてるやつとかかな。なんか前 YouTube で見たんだけど、トヨタ 2000GT にハイブリッドのエンジン乗っけ、ああはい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 、乗ってる人がいたよね。なんかまあ、ありっちゃありなのかな、だからオリジナルにこだわりなければアメリカで見つけた方が安いかもしれないですね。ああそうだね、あのエンジンそれこそ V8 乗ってるやつとか、うんうんうん、あとあでも RB 乗っけちゃってるやつは高いか。なんだっけ、ドイツ人のね、うん、ハンス・ムートさんっていう人が、うん、デザインしたんだよね。あそうなんだ、そうそうそう、デザイナーがじゃあドイツ人、そうこれドイツのインダストリアルデザイナーかな。ああ、まあイタリアでいうあれだな、ピニファリーナとかそういうところの感じだ、うんうん、勉強してくればよかったな。ボロが出ますよ。いや、ボロ出ますよ。お前なんだ。下手に勉強してきた方がボロ出ますよ。刀ってなんかこれアニメの主人公乗ってました、漫画、そう、なんか、ね、なんかに出てましたよね、キリンっていう、あキリンか、そう、名前だけしか知らない。それの前だと、バリバリ伝説 の、うんうん、そのなんで主人公の相棒っていうか、あ、まあ、七飯だったんだけど、うん、刀乗ってた、ね、バリデンは、ね、羽生さんはそこに別にあれはないですか。ないないんだ。キリンもすごい見てたんだけど、うん、あの忍者とかかっこいいなと思ってて、お特にその刀云々っていうのはなかった。じゃあもう本当な成り行きというか、うん、たまたまパッとひらめいちゃったみたいな。そう、あなんか高そうなのついてんな。でそのおそらくその大野さんだったり、うん、それこそシーテンという涼次君だったり、うん、そういうなんだろう、こういろんな人と会わなかったら多分乗り換えてるかもしれない。あ普通にサクッと。俺割と刀は羽生さんのこれしかまじまじと見てないから。あ、そうなんだ。なんかオリジナルってもっとボケてますよね、なんかね、色合いっていうか。そうだね、こんなになんかシルバーも多いしシャープ感ないっすよね、うん、なんで刀なのにあんな感じなんだろう。名前シャープなのに。なんかこの辺ボケてんだよな、オリジナル。そうね、じゃあこんなところで。もうじゃあ今後乗りたいバイクないんすか。あるの。あるんかい。何やっぱり俺も今40、うん、今年49なんですよ。おうおう、来年50じゃないですか、はい、やっぱりフィフティーズアニバーサリーみたいな。やっぱりなんか自分に。、ね、あのでもね、楽ちんなの欲しい。
あクルーザークルーザーまでいかないけど、うん、こう電気いっぱい使ってるやつ電気賢い男やあ本当に壊れないロックしないバイクとかああ、うん、チョークなしでエンジンかかるやつとかうそうチョークなしでエンジンもうボロッカス言われるんだから俺クラブの連中とかにそうなんすかいつまでこんなん乗ってんだみたいなそんなん言ったらうちの主なお客さんはどうすりゃいいんすかもうねえそうだよねショベルヘッドどうすりゃいいのショベルなんか比較的新しい扱いされるもんね光年式あいつだって光年式って言われるんすか73年だからあれ23年で更年式ってねないっしょどう考えたって更年式じゃないでしょうちの神さんと同い年だ10歳アニバーサリーになんか履いてたマシンを買うっていうことで買った際にはまたじゃあここに出てくださいそれではまたどうも